ければと思います。何を歌うのか、そうですね、いろいろと試行錯誤していてください。明日も私はレッスンがあるので、あ、もう歌う曲は決まってます、決まっているので練習をします。ちゃんと、やばい、なんか緊張で歌詞とか飛びそう。お見立て会何時くらいまで、なんか嬉しいです。はい、その後予定があります。あ、そうなんですね。多分ね、私明日も配信すると思うから、ちょっと聞いておきますね、運営さんに。何時までなんだろうな。初見さんがいる、ありがとうございます。秘密記念家です、覚えてください。今日ね、声がね、あのね、あ、ライブは1時間くらいだそうです。だから約1時間なので、それを目安にしていただければと思います。嬉しい、ありがとうございます。ライブは約1時間程度だそうです。皆さん把握をよろしくお願いします。すごい、初見さんがいる。物販あると思ってたんですけど、ないんですかね。あれ、私はある、勝手にあると勘違いしてたんですけど、ないのかな。ちょっと、もし見ていたら、あ、あります、物販やっぱあった、よかった、あります。ので、ライブがそうですね、1時間くらいなので、その後にちょっとなんだろう、準備とかして物販だと思うので、はい、それを把握していただければと思います。なんか今日はバグってないから、初見さんが出る感じなんですかね。感じですと思います。靴下脱いだ、やばい、なんか声が今日ガラガラ。可愛くないですか、この靴下脱ぎたて。めっちゃ声枯れてる今日。嬉しい、なんかそう、今日ね、ツイッターとインスタに今同じなんですけど、写真をね、投稿したんですけど、なんかめっちゃ細く見えるんですよ。それが嬉しくて、
なんか頑張ってダイエットしようっていうモチベーションになった。すごい初見さんがいっぱい、ありがとうございます。見てくれて嬉しいです、本当に感謝感謝です、ありがとうございます。めっちゃいる。なんか声が今日すごい声枯れてる。プレゼントって事務所に送ったら、あ、届きますけど、なんかなんだっけ、確かプレゼントを載せちゃいけないっていうルールがあったと思うので、あれですね、ちゃんと自分では使うけれども、こう表に更新する感じで出すことはできないので、ぜひ直接会いに来ていただければ、あ、これ届いてるよとか言えるんですけどって感じかな。それかちょっと会いに行けないけど送りたいって方はもう送れていたと、勝手に何だろう、願ってるしかないみたい。言い方が難しい、言い方が難しいですけど、まあ届いたんだろうなって思うしかないみたいな感じですかね。はい。声が今日ガラガラですみません。めちゃめちゃ声がそんな感じだと思います。お見立て会行けな、あ、でもお見立て会の他の日にもね、少しではあるんですけど、その一部出演的な感じでライブには出演させていただけるので、ぜひその時にもいっぱい日付はあるので会いに来てくれると、まあもちろん本当は一番最初のお見立て会にやっぱり会いに来てほしいんですよね。私のスタートでもありますし、どのくらい話せるのかはわからないけど、こう自分の思っていることとか、もちろん今ショールーム、この間の1回目のショールームで言ったことが全てじゃなくて、いろいろとやっぱ自分の思ってた気持ちとかをお話しするのは絶対1回目のお見立て会に話そうって思ってるので、やっぱりなんだろうな、スタートは来てほしいなっていう気持ちがありますので。まあでも本当にこのご時世なのでね、いろいろありますからね、いけない方もいらっしゃると思うので、そこはね本当に仕方がないことだし、まあでも行きたいよって思ってもらえるだけでも本当に私はすごく嬉しいので、なんだろう、自分のことをこう好きで会いに来て、会いに行きたいと思ってくれている気持ちが本当に、はい、私の支えになるので、日々のモチベーションにもなるのでね、頑張ろうっていう、めっちゃ声枯れてる今日。だからその行きたいなっていう気持ちも本当に嬉しいので、ぜひ SNS とかで、そうですね応援してくれると嬉しいです、見えるところで。すごいなんか久しぶりってありがとうございます。めちゃめちゃ声枯れてる。当日券ありって、あ、本当当日券もあるらしいので、まあでも数に限りはあると思うので、ぜひ皆さん、まあ当日迷ってる方とかも来てほしいですし、もしかしたらね、だって
売り切れちゃうかもしれないし。なのでぜひ待ってます。少し髪の毛の、あ、でも多分色落ちした、結構なんかやっぱり上に足してた紫はね、どんどん落ちてくので、ちゃんとお風呂に入ってるから落ちてきました。だいぶシルバーみたいな。でも上の方は結構ね、まだ紫ちょっと残ってるんですよね。りがたん、いきなりおしめでも OK です。嬉しい、めっちゃありがとうございます。ぜひ、あー、ファンデーション踏んじゃった、押してください。そう、なんか髪の毛シルバーみたいにしたくて、だから紫を入れてちょっと白みを出したんですよね。髪型は固定じゃないですよ。だからいろんな髪型したいなと思ってる。なんか最近はすごいツインテールが好きで、ツインテールばっかりしてるんですよね今。でも全然他にもいろんな髪の毛してますよ。下ろしたり、ハーフツインしたり、あと何やろな、何してるかな。まあでもいろいろねしたいなって思ってますよ。あ、そう、髪色もね変えたいと思ってて、めっちゃなんか最近、今はやっぱなんかもうちょっと、もう一回なんかブリーチして、もう一回もうちょっと明るく、なんかほぼほぼ真っ白みたいなのも一回したいし、あとめっちゃピンクもしたいなって思ってて、ポニーテールしたことないかも今この髪の毛で。ポニーテールもしたい。なんかやっぱり女の子っていろんな髪型があるから楽しいですよね。この先ショートも、あ、でもショートも私エクステつけてるから、なんかエクステ外したらねこんくらいの長さなんですよ。だからショートヘアも何回かはやりたいなって思ってます。エクステつける前にとか。はじめまして。あー逃れちゃった、12日の見立て。あー、ありがとうございます。あいまるさん、ありがとうございます。うんうん、こんばんは、こんばんは。お団子も可愛いね。なんかさ、こういうクマみたいなのも可愛いよね。結構何でも私この髪の毛長いからできると思いますよ。リンゴちゃんもできるし、あ、なんかすごいラブレターみたいなの来た。あ、ありがとうございます。かけちゃんさん結婚してかな、ありがとうございます。結婚なんだ。チョコミントさんキュンです、ありがとうございます。チョコミントさん、これはなんだ、星かな。あ、めっちゃ目が怖く、虹色の星ありがとうございます。ブルーブさん音符かな、ありがとうございます。チョコミントさん、これはなんだ、なんかお手紙ありがとうございます。ラブレターみたいな感じのやつかな、ありがとうございます。ニックさん、これは虹色の星ありがとうございます。え、なんか床にめっちゃ髪の毛が落ちてる。
めっちゃ目乾くんだけどさ、私さ目薬なくしちゃった。これ目薬がさせない。あ、グルーヴさん、クラッカーありがとうございます。ありがとうございます。皆さんちょっとのアイテム逃してたらすみませんが、はい、うん、痛い、よいしょ。あ、初見さんこんばんは、ありがとうございます。そう、なんかいろんな髪型もやりたいな。何が一番好きですか、髪型。ヘアアレンジ、私はねずっと今ねツインテールにハマってるんですけど、喉痛い。目薬どこやったんやっけな。いや見つけられる自信ない、汚すぎる舌が汚すぎてやば、声枯れてる今日本当に。マジで日曜の、そうだね、喉なんかね、なんでだろうねこんな声枯れてるの今日喉をいっぱい使ったからかな、かもしれない。体調大丈夫です。あー大丈夫です、ありがとうございます。ちゃんと、そうですね、やっぱちゃんと大切な日なので体調管理をしっかりとして、はい、臨みたいと思いますので無理しないでね、ありがとうございます。体調はね、皆さんもですよ。そう、私だけじゃない、まあ私は確かに一番大切かもしれないけれども、皆さんもね、来てくださる皆さんもぜひ体調管理を一緒にしましょう。怖いですからねこの時期あ、月見思い出した、月見バーガーね、ね、8日から月見バーガーが始まってたんですけど、演歌ね、もうすぐ食べたんですよ。お昼の昼、朝マック終わってから終わった時間の多分11時1時とかかな、1時くらいにマック行きました。でここの缶を月見バーガー食べました2日連続月見バーガー食べた、やばい本当に太る、こんな大切な大切なお見立て会なのに太ってしまう、やばい本当に、けど食べてしまいました。食べた？え、めっちゃ美味しいよね、あのさ濃厚とろりなんちゃら、なんか本当にやば、私本当にデブなんですけど、あのね、そう、濃厚とろり月見と、もう一個なんかチーズ月見バーガーみたいなのも2個食べたんですよ。そう、なんかでも濃厚とろりの方が美味しかった。本当に私めっちゃ食べるんですよ、食欲がすごくて、めっちゃ食べちゃうんですけど、その他にもポテトも食べたんですよ、あとナゲットも食べたし、あと月見パイも食べたんですけど、そう、ポテトもなんか今なんか七味なんちゃらかんちゃらみたいな、なんかなんだっけなんだっけ、ふりかけみたいなのがあって、ポテトの、あ、月見シェイクもの、本当に私本当にやばいんですよね食欲が。そう、お恥ずかしいことにめちゃめちゃ食べるんです
ですけど、そう、月見バーガーと、あ、違う、チーズ月見バーガーと、あとなんだっけ、濃厚チーズ月見と月見シェイクと、あとポテトとナゲットと月見パイ食べた1日で8日にやばい本当に。しかも月見パイ2つ食べたし、やばいよね本当に。休ます、すみません、本当に。そう、ちょっとね、そう制覇した。なんか本当はなんかマックフルーリーみたいなのの黒蜜なんちゃらも食べられると思ってたのに、それはなんか違う日からっぽくて、残念って思って、結局食べれんかったんですよ。あ、そうそう、マックフルーリーか。そう、それもね、なんかね食べれると思ってて、私それも食べると思ってたのに、悔しい。だからもうめちゃめちゃ食べてしまったよ、どうしよう。そう、お月見したやばいです、本当に。もうデブが加速していく、どんどんけど美味しかったからいいやって思ってそう、マックフルーリーだけなんか後からなんですよね、謎。自分も一昨日、やっぱそうですよね、なんか全部食べたくなっちゃう、やっぱ。あ、だし、しかも私なんかミスドも食べたんですよなんか9日は濃厚チーズ、違う、あ、その8日にチーズ月見よりやっぱ濃厚とろりなんちゃら月見の方が美味しいなって思ったから、そっちにしようって思って、濃厚なんちゃら月見とナゲットとポテトとを買って、あとプラスでミスドのドーナツを何個買ったんだっけな、4個くらい買って食べました。やばい本当に。あ、そう、さつまいもが美味しくてもうやばい、本当にやばいんですよ。さ、そう、やばいけど食べてしまいました。もう食べちゃったので事後報告です、これは。そう、さつまいも、なんか秋って美味しいですよね、だからいっぱい食べてしまう。食欲の秋、そう、食欲の秋なのでめちゃめちゃ食べてしまいました、本当にやばい。なんか食欲の秋っていうのはもう本当に言い訳、もういっぱい食べてしまうんですよね。なんか最近やばい、本当に食欲が止まらない。糖分、塩分、私高血圧なんですよね、やばいよね。なんか味の濃いものが好きで、なんかね、しかも高血圧だからやばいらしい。なんか内科だっけ、内科かなんかに行った時に血圧を測んなきゃダメで、強制的に。で、血圧を測ったらなんかめっちゃ高血圧で、なんか病院の先生にすごい血圧高いですねみたいな言われて、あ、そうなんだって思って、高血圧なんだなって思った。やばい、なんかダメなんですけど本当に、なんか血液検査みたいなのし
たんですよ、それで。けど結局その血液検査したのに結果聞きに行ってない。やばい。しかもなんか2個病院で血液検査させられて、両方ともなんか結果聞きに行ってない。やばい。ちゃんと血液検査してお金も払ってるのに結果聞きに行ってないっていう。やばい。本当に行かないとダメなんですよ。はい、ちゃんと行きます。やっぱアイドルになったんで、健康をね維持しないといけないから、支障をきたすとねいけないので、行きます、ちゃんと。そう、全く意味のないことをしてる。無駄に血だけ抜かれるし、お金も払ってるのに結局行かないっていう。やばい。てて足が痛い。お水飲むといいんですか？なんかでもダイエットにはなんか1日2リットルのなんだっけ、お水を飲むのがいいとか言いますよね。ツインテール可愛いな、やっぱ。外そう。あとついちゃった、ボサボサ。痛い、根元がなんかすごい。出て。おろすとこんな感じ。ありがとうございます、初見さん。懐かしい名前をしている。すごい嬉しいですね、やっぱこうやって自分のことを見に来てくれる方がたくさんいて、昔の時から知ってくれていた人とかが。これはハーフアップ。ハーフツインはこんな感じ。ここら辺で止める。いろんな髪型したいな、楽しみ。ちゃんが会いたがってたぞ。あいりちゃんに今日 LINE した。あと急に電話かけた。あいりちゃん会いたいな。何かの一番の大親友、あいりちゃん。そこのつながりは今もあるよ。消えないよ、あいりちゃんとの絆は。やめても親友。アイリンかわいい。アイリちゃんはそうですね、今日も連絡を取りました。あいりちゃんは本当に演歌のすべてを知っている。なんか全て知っている。だからこれアイドルやるってこともあいりちゃんは知ってたし、全部そう、なんか相談
こととかも全部愛理ちゃんは知っている。全てを共有している私は愛理ちゃんに、何もかも全て。そうだからなんだろう、全て知っているの。アイリちゃん会いたいな。いつあ、最後いつ会ったっけな、忘れちゃった。早く会いたいな。次いつ会えるかな。まあでも会おうと思えば全然会えるんだよな。でも一線で名古屋行くし、その時も会えるのかな、愛理ちゃんは。愛理顔推しです、嬉しい。なんか愛理ちゃんとの TikTok をさあ投稿してたやつをこの間久しぶりに見てた、携帯で TikTok 開いた時に。あ、てか TikTok あれだな、やりたいな、かゆい方が。なんかね、お見立て会終わってからスタートしようかなって思って TikTok ちゃんと、なんかさ新しくやろうかなって思ってますので、ぜひ。そうですね、12日の後をお楽しみにって感じですね。そう、個人のアカウントなんか、そう、やっぱでもやる何かを、そう、なんかね、まあ、TikTok もやることももちろんなんですけど、なんか何かしらさあ目標を決めてやりたいなっていうのがすごいあるんだけど、どうしようかな、本当に難しいな。うわ、すごい。なんか TikTok での目標っていうわけではなくって、私がこの活動をやるにあたっての何か目標、なんていうのかな、そのアイドルをやるにあたっての目標は決めたんだけども、なんていうのかな、それじゃなくてもう一つ、なんかみんなの目に見えるようなもので何かしら、なんかやりたいなっていうのがあって、それをね、なんかどうしようかなっていうのをすごい考えてるんですよね。やっぱただアイドルやるだけじゃ嫌だなっていうのがすごくあって、だからどうしようかな。まあでもそれもなんか活動していく上で付けられたらいいなってすごい思ってるので、まあ今はまだちょっと保留中かなって思ってます。ゆっくりと見つけて
けたらいいなって思っているので、とりあえずはやっぱり今のお見立て会を成功させる自分の納得というか満足がいくようなのようにようなことようなお見立て会になるようにすることと、あとは23日の新体制を、うんかな、ちゃんと成功させてからねがやっぱ始まりですから、やっぱやっていくでいろいろとさ、なんか難しいなって思うことも絶対出てくるから、そう頑張りたいと思います。いやなんかね、そう毎日配信も考えたんだけど、なんかね正直まあでもな、難しいんだよな、なんか誰かにこれをやったらどうって言われてやるんじゃなくって、自分でちゃんとこれがやりたいってものを続けていきたいなって思うので、なんかそれはちゃんと考えてやろうって思ってます。だからショールームとかも別に義務付けられてて配信してるわけじゃなくて、私が配信したくてちゃんと配信をしているし、今もだから今みんなとお話ししたいなって思ってこの配信を撮ったわけですから、そうそうそう、強制ではないのでね、その目標を決めるのももちろん強制ではないので、私が勝手に今アイドルをやる上で何か目標を決めようって思ったからこうやって話しているだけなので、うんうん、そういいのを考えつくまで待っててもらえたらいいなって思います。てか読んでなかった、どこまで読んだっけ。チョコミントさん、クリありがとうございます。アキオさん、結婚してありがとうございます。かけちゃんさん、星ありがとうございます。レインボーの星ありがとうございます。あーすごいいっぱい、赤髪のゆうきさん、ハートありがとうございます。めっちゃいっぱい、すごいありがとうございます。本当にすいません、ありがとうございます。ハート、グルーヴさん、流れ星ありがとうございます。トコミントさん、キュンです、ありがとうございます。グルーヴさん、花束ありがとうございます。かけちゃんさん、ラブレターありがとうございます。嬉しい、皆さんありがとうございます本当に。あ、ニコニーさん、だるまありがとうございます。なんか気持ち悪いこのだるま、ツインテールしてる、髪型かぶってるわ、気持ち悪い。お見立て会とかでなんかピンときたらぜひ、お見立て会までには決まるかな、どうだろう。なんかでも何がいいかな、難しいんだよな。だって言ったらさ、なんか義務付けられちゃうのがさ、すごい大変やなって思うんですよね。だから難しいですね、やっぱ何かをやろうとするということはってすごく思いますよ本当に。
喉痛。なんかさ、義務付けられてさやるとさ、なんか嫌いになっちゃいそうなんだよね、それが。なんか嫌いにしたくないから。そうそうそう、難しいですね。でも私はね、知っているんだ、このショールームの恐ろしさを。過去にというか、なんか前世の記憶がちょっと残ってて、私なんか朝5時の呪いがかかってたような気がするんですよね、私に昔。なんか前世の記憶があって、なんかそう、朝5時の呪いをかけられてたんですよね、私。その時のちょっと呪いの呪縛が怖くて。そう、なんか朝5時の呪いがあったんですよね。そうそうそう、懐かしい、そんな思い出もあったんですよね。まあでも現在の姫月インカさんはすっぴん NG なので、すっぴんでは配信しないと思います。いやー、老けちゃったんですよ、秘密金貨さん。なのですっぴんは NG です、ダメです。なのでね、まあメイク配信とかはないですね。あ、そう、よく言えば大人っぽくなったっていうことです。まだ若い。いやもうね、まあ、若い、いやでも私ってみんな知ってました？私って一年で最年少なんですよ。すごくないですか、私が最年少ですよ。妹キャラでいける、嬉しい。やっぱ私のモットーとして、なんかロリがやっぱモットーなところは、あの今このね髪型って何言ってんだって思うかもしれないけど、私のモットーは今も変わらずずっとロリなので、妹感だし、妹キャラというか妹感を出していきたいですね。やっぱりこの最年少ということなので、そうです、ちょっと全国のお兄ちゃんに、はい。え、でもさ、正味別にさ黒髪じゃなくても顔がロリであればロリだと思うんですよね、私的に。あと服装とかそういうのをやっぱ工夫すればロリになれると思うので、そう。あとなんかわかんないけど、今前の私を見ていた人は
すごい、あでもどうなんだろうな、痩せたと思うんだよな多分。でもなんか現役、あなんか私自分の昔の生誕祭の時よりも今痩せたんですよ。最後の生誕祭の時よりも痩せたんですよね。だから元々のグループの時よりも、あ別にこれはなんか向こう側から名前出すなとか言われてるわけじゃなくて、全然本当に言っていいんですけど、その SK の時からSK の時よりも今が一番痩せているんですよ私。そうでもなんかなんだろう、自分ではあんまりそんな気はしなくって、だからちゃんとなんか自分が自覚するぐらい痩せれたらなってめっちゃ思ってます。やっぱロリは細くなんなきゃ。でもほんと真逆のさ、今痩せたいとか言ってんのに真逆のあれやからさ、私食生活しとるからさ本当にやばいんだよね。ちょっと真面目に痩せなきゃ。一善さんロリキャラいない、あーもう完全に私ですよ、私がロリです、一善の。はいって言えるくらいのロリになれるように頑張りたいと思います。はい、全国のお兄ちゃん待っていてください、私は絶対にロリになりますから。まあもう今でもロリだと思うんですけどね、なんか前髪とかをさ揃えたりするとさ、あとなんか私って顔立ちが幼い顔立ちをしとるからさ、いけると思うんだよねロリ。あとはやっぱ日焼けをしないように、やっぱロリは白いですから、なんか幼女を連想した時に、幼女って NG ワードですとかまあまあ大丈夫か、幼女を連想した時になんか白くて細くてみたいなのを考えるんですね。だからやっぱ白さはね保たないと。なんかこの最近結構さもう日差し落ちてきたと思ってたのに、なんか意外とあれだから強かったりするから、最近今日とかも意外と引いてってて、なんかまだ焼けるなって思ったので、うんうん、ね、今日めっちゃ天気良かった、うざいほど天気良かった。からでも髪の毛もほんとねいろんな色したいんだよな、今はこの色やけどもうちょっとなんかそうめっちゃ真ピンクにしてみたいの。なんかま、ピンクにした後のちょっとピンクが落ちてきた、なんていうの、白とピンクが混ざった感じのさ、なんていうのかな、薄いピンクみたいな色、髪の毛めっちゃ可愛いなって思ってて、それにしねしたいなって思って、なんか好きなアニメキャラの色が今それで、アニメキャラっていうかゲームのキャラが今それで、めっちゃねそれにしたいなとか思ったりして今。そういろんな色にしたいって思ってるから楽しみにしててください。まあでもね私はほんと気分屋だから急に黒髪
戻したくなって、なんかまたいつの間にか黒髪にしたりもしとるかもしれんけど、それはね許してください。なんか明るくしちゃったからさ、暗くしたらまた明るくするのにめちゃめちゃ大変になってしまうからさ、あれなんだけど、まあでも私金髪の時もあったから、金髪の時もちょっと配信できたらよかったね。今はもう結構色変わっちゃったから、そう本当に私ね気分屋なんですよ、恥ずかしいことに、恥ずかしいことに。喉乾いた、飲んでいいですか。ありが。こんばんは。そんな感じかな。あと、あの私のショールームのスクショがブスすぎたんで、あのちゃんとスクショタイムを設けます。はい、これで撮ってください皆さん。あと何やろな、これでよろしくお願いします。そうブスすぎて、いやもういいねする気にならなかったので、ちょっとよろしくお願いします。これで、私さウインクできるようになりたいのにさ、本当にさ、なんか練習してるのに本当にウインクできないんだけど、なんで？なんか動画っていうか、動画っていうの？なんか本当は両目つぶってるんだけど、なんか一瞬ウインクできてるようにみたいなのはできるんだけど、ちゃんとした写真を撮った時のウインクができなくて、もうめちゃめちゃね、なんか片目頑張ってこうやってなんか閉じたりして頑張ってる。なんでだろう、ウインクできるようになりたい。ウインクいいな、得意なの羨ましい。できないよな、どうしても両目つぶってしまう。動画ならできてるように見えるじゃん、けどできてないんですよ。これができてる？どう？そう、これをちゃんとウインクできるようになりたい、写真でも。で今は頑張ってます、ウインクの練習を。てな感じで今日はちょっと終わりにしたいと思いますので、皆さん来てくださいありがとうございました。明日もみんなのモチベーションをね高めるためにも、あ明日この動画のいい方に会えるんだと思ってもらえるためにも、明日も配信をしようと思っているので、ちょっと何時になるかはわからないんですけれども、配信をしたいと思うので、ぜひ明日も
楽しみにしていただければと思います。ちょっと匂わせしておいたんですけれども、もしかしたらもしかしたらなんですけれども、○○○48 の曲を歌うかもしれなかったりしなかったりしれなかったりということで、もしかしたらなので、これは来た人のにしか、あ、来た人にしかというか来た人のお楽しみということで、ぜひ何の曲を歌うんだろうなって考えて、ワクワクしていてください。そう、○○○48 なのでね、もしかしたら NMB かもしれないし AKB かもしれないし、ということで楽しみにしておいてください。でもみんなが知っている曲だと私は思いますので、楽しみにしていただけたらなと思います。はい、ということで見てくれてありがとうございました。皆さん今日もお仕事お疲れ様でした。私のために働いてくれてありがとうございます。ありがとうございました。すいませんちょっと BGM が消えちゃったので、ありがとうございました。バイバイ。